こんにちは、プロドリフチャンネルです。かわいい花でしょう。これ、見せ場屋という花なんです。多肉植物の弁慶草の仲間です。多肉植物だから葉っぱが肉厚なんですよ。ほら、ね、肉厚でしょ。だからそんなに水やらなくても大丈夫。よく日の当たる場所で水は乾いてから、もしかしたら庭に植えたりとか、鉢だったら水やらなくても、まあ晴天が続くようだったらやっぱりやらなきゃダメですけどね。肥料は緩効性の肥料を生育期間中、春から秋まで1、2ヶ月に1回数個パラパラとのけてやれば大丈夫です。特別手入れをしなくても毎年秋にはこのようにピンクの小さな花が咲いてくれる、とても丈夫な植物です。冬の寒さにも強いので、冬は植え枯れちゃいますが、株元に来年用の小さい芽ができますから、それを来年に託すということをしてもらえれば、毎年いっぱい秋になって花が咲きます。